こんにちは。ガチンコマッチョクラブをご覧の皆様、速稼塾の久保です。今回はですね、ミスター M さんがホームレス時代どこで寝ていたのかみたいなことをね、本当体験していないとお話しできないことをね、語ってくれました。私もね、思い出しました。自分のホームレス時代といいますかね、まあホームレスだったですね。私は2年だったんですけども、お金がなくってホームレスをしていました。その時ね、実際に私が契約してた賃貸はあったんですけども、そこにはですね、他の人が住んでいて、私がとても帰れる状態じゃなかったんで、家賃だけ引き落とされている状態で、私自身が住むところっていうのはなかったんですよね。で、2年間私がどこでホームレスしたかというと、主には平和公園でした。広島の平和公園です。で、平和公園ではすでに先輩のホームレスの方がね、結構いらっしゃって、年代はかなり高かったですね。私が当時30代半ばだったんですけども、大体70代ぐらいの方が中心でいらっしゃいました。で、その方たちに教わったのは、昼間はホームレスは平和公園にいちゃいけないってことだったんですよ。というのがですね、あの平和公園っていうのはものすごく観光客の方がいらっしゃるところなんで、平和公園に私たちホームレスみたいなのが、まあ、寝ていたりね、その足跡があったりすると排除されちゃうっていうことなんですよ。まあ、ですんで、昼間は私たちは太陽がね、出るまでにはそこを離れてですね、早朝いらっしゃる方もいますんで、そこを離れて、まあ段ボールとかを片付けてですね、それから別の場所に行って、お仕事をするなり休むなりとかいうことをしていました。私の場合はね、自分の会社があったんで出勤していました、そこから、なんとで、まあそういうふうにしてね、広島市の方に迷惑をかけないように、それから市の職員の方が排除命令をね、出さなくてもいいように、手間をかけないように平和公園をきちんと利用させていただくということで、本当にね、どこで私たちが寝泊まりしていたのかわからない状態にして出かけていって、帰ってくる時はまたいろんなとこから道具を取り出してね、段ボールハウスを建てて、そこで暗闇の中で寝るということなんで、睡眠時間は十分じゃなかったですね。そうですね、12時過ぎぐらいから、まあ誰からともなく申し合わせたように集まってきて、真っ暗の中寝床を作って寝ると。で、大体5時ぐらいには起きて、6時にはいない状態に作っていくということなんで、通常ね、観光客の方が平和公園にホームレスがいるっていうのはなかなか分かんないようになってます。まあでもね、元安川っていうのがあるんですけども、その川の橋の下のところにたまに昼間でもね、寝ていらっしゃる方とか、あとそこにですね、段ボールとかをこう夜用に詰めてる方とかいらっしゃいますんで、まあ見かけたらね、意地悪しないでそのままそっとしておいて、おいてあげてください。それから意外だったのがですね、郵便物が平和公園に届くってことですよね。公園の住所が有効なんですね。それはね、私その時まで知らなかったです。それからその他ですね、寝泊まりするところなんですけども、冬はとても寒いんで、実はね、今だからこそ言えるんですけども、公衆トイレあるじゃないですか、あそこの個室の中で寝たこともあります。で、その時に便器が邪魔でしょ、だから段ボールを組み合わせてフラットな状態にこう盛り上げてですね、で、その上で寝るみたいなことしたら、まあ匂いもあんまりしないですしね、快適に寝ることができました。まあ深夜なんで、トイレの個室が全部埋まるってこともめったにありませんのでね、そういう意味では、まあ、迷惑をかけずにできたかなと思います。ただ掃除の方が結構ねいらっしゃってですね、追い出されたことも、追い出されたっていうかね、出て行ってください、すいませんって感じでね、やられたこともありますんで、まあ、トイレはね、本当にそんなに頻繁に寝ることはできなかったんですけども、おかげさまで、思い出深い日々を過ごさせてもらったかなってことです。まあ、このホームレス体験のことに関しましては、いろいろとね、まだまだお話しすることができるんですけども、まあ当時からね、30半ばから今10年も経たないうちにこんな暮らしになってきて、本当人生ってのはどっかでね、キーポイントで全力疾走すれば変わることはできるんだ、変えることはできるんだろうなと思います。まあ、後ろにね、今兜があったりとか、そう帯が飾ったりとあったりとかね、こういうタペストリーとかありますけども、こんなのね、当時考えもつかないようなことだったですよね。でも自分がもしね、豊かになったら何をしようみたいなことを、こう空想をもとに力強く生きて いられたかなと思います。空想っていうのはすごいですよね。お金もかかんないですし、とっても自分を励ましてくれるんで、私たちはね、やっぱ辛い時には楽しい時のことを忘れるし、楽しい時には辛い時のことを忘れる、これ聖書にあった言葉だったかな。まあそういうふうに私思うんですけども、今みたいな暮らしをしてもね、いつ転落してもおかしくないような、その時の備えっていうのは、まあ、覚悟って言いますか、しておこうかなと思います。人間一度は必ず死にますんでね、その死のギリギリ際まで楽しくて
嬉しいような、そして人に感謝できるような気持ちを持っていけば、それが幸せなんじゃないかなと思いましたね。恵まれていても豊かでも、人を恨んでみたりとか、人の足を引っ張ったりとか、負のエネルギーを持っていると、それはそのままつまらない人生のまんま、不幸な人生のまんま閉じていくんではないかなっていうふうに、まあその時寒い平和公園の星を見ながら考えたかなってところですよね。でも当時ね、私ね、会社経営してたんですよね。ホームレス社長ってどうなんですかね。社員も気づかなかったと思いますけども、うん、でお風呂はね、お店に行っておしぼりでこうやって体拭いたりとか、まあ、たまにね、グラウンドサウナっていうのが広島にあるんですけども、そこに行ったりとかしてました。でグラウンドサウナでFacebook をログインしたりとかしてね、あ、サウナに昨日いたでしょみたいな感じで次の日言われたというね、そんなことがありました。懐かしいな。当時を知っている方の中でも、この私のホームレスをリアルタイムにご存知だった方はあまりいないと思います。私もね、今だからこそ話せるって形なんで、当時ね、ホームレスをしながら異業種交流会行ったりとか、ランチ会行ったりとかね、なかなか言えなかったですよね。じゃあ今回以上です。ミスター M さんありがとうございました。ミスター M さんのホームレス話は私の動画説明欄についてますので、そちらの方からご覧ください。